デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。このビデオでは、Lenovo ThinkPadの基板修理を行う手順を詳しく説明します。まず、必要な工具を準備しましょう。ドライバーセット、ピンセット、静電気防止手袋などが必要です。N 作業を始める前に、ノートパソコンの電源を切り、バッテリーを取り外します。次に、底面のネジを外します。これには、トルクスドライバーを使用します。ネジを外す際は、どのネジがどの位置にあったかを記録しておくと良いでしょう。N 底面を外すと、内部の部品が見えます。ここで注意が必要なのは、内部のホコリや汚れを取り除くことです。エアダスターや柔らかいブラシを使って、基板やファン周りのクリーニングを行います。内部が清潔でないと、修理後の性能に影響を与えることがありますので、丁寧に言ってください。N 基板をチェックする際、傷や焦げた部分がないか確認します。もし問題が見つかった場合は、部品の交換が必要です。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。N 修理が必要な部品を特定したら、交換用のパーツを用意します。互換性のある部品を選ぶことが重要です。部品を取り外す際は、必ず静電気防止手袋を着用してください。N 新しい部品を取り付ける際は、正確に位置を合わせ、ネジで固定します。ネジの締め方にも注意が必要です。過剰に締めすぎると、基板を損傷する恐れがあります。N すべての部品を再度確認したら、底面を元に戻し、ネジを締めます。この際、外した順番を思い出しながら、正しい位置にネジを戻してください。N 修理が完了したら、ノートパソコンの電源を入れ、動作を確認します。正常に動作していることを確認できれば、修理は成功です。N 修理前の見積もり提供も行っておりますので、ぜひご利用ください。電話不要、移動不要で、手軽に修理を依頼できます。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。